こんにちは、池田真子です。はい、今回は下半期ダイソーで買ってよかった100均グッズベスト10を紹介していきます。もうね、上半期も本当にいろんな便利グッズたくさんあったんですけど、まだまだ止まらないですね。で、今回は生活が楽になったなとか、こんなの欲しかったって特に思えたような商品を厳選しました。ぜひお買い物の参考にしてください。はい、では早速まず10位からこちらです。キッチンストレージボックスです。はい、本体こちらで水切りネットを入れられるケースです。これは組み立て式のケースで紙の素材でできているんですけど、表面はつるっとしているので、意外とね、なんかこう水で濡れてシミになったりみたいな心配はなさそうです。で、後ろに穴が3つ開いているので、フックにかけて収納しておくことができます。で、私ね、もうこれを前に紹介してからずっと使ってるんですけど、本当にね、1枚ずつしっかりとこういう風に取り出すことができるし、しかもドアを開けてそのままパッてこう取り出せるようになったので、すごく使いやすくて助かっています。最初はね、やっぱりこの紙製っていうところで、その丈夫さとか考えるとどうなのかなっていう半信半疑だったんですけど、使い出すとあれ、これめっちゃ便利やと思って、今回はベスト10に含めました。こちらを使うことで今までよりもね、手の届きやすいところに収納できるようになりました。はい、第9位はこちら、水切れがいいマウスウォッシュ用コップです。はい、本体こんな感じで、この小さいコップとあと吸盤がついています。これはこのクリアの他にホワイトも販売されています。で、これはね、吸盤を貼っておくと、このコップにね、穴が開いているので、こういう風にかけて収納しておくことができます。こうすることで逆さに保管できるので、水切れもいいです。で、そもそもこのマウスウォッシュ用のコップって珍しくないですか？こんなに小さいコップがあるのはすごい便利だなと思うし、で、こちらね、メモリもついていて、10ml、20ml まで測れるようになっています。で、こんなにコンパクトになったので、洗面台周りに大きいコップを置かなくてよくなったので、すっきりと使えてよかったです。はい、第8位はこちら、キッチンペーパーボックスです。これは200円商品で、ホワイトと他にブラックも販売されています。はい、こちらはすごいシンプルな作りになっていて、こういう風にね、棚とかにこう差し込んで、キッチンペーパーをここに置いて、下から取り出せるような形で使えるキッチンペーパーボックスになっています。なので、まあ、上に棚板がある方とか、上にこういう風につけてもいいし、下にそういうスペースがある方とかは下にこうかけて使うっていうこともできます。で、あとはちょっとこう向きを変えて、扉にこちらをこういう風にかけてもらうと、手前から引き出して使うこともできます。で、これはキッチンペーパー以外にも、普通のティッシュだったりとか、お掃除用のシートとか、いろんなものに対応できるので、その場に合わせて使えます。で、あとはね、これマグネットが対応する素材になっているので、まあ、棚板にこういう風にセットした時に、ここもフリースペースとしてちょっとマグネットをね、引っ付けて使うこともできるので、すごく万能です。はい、第7位はこちら、テーブ充填方式アトマイザーです。こちらは200円商品で、このピンクの他にブラックも販売されています。これはね、もうまさに求めてたっていうようなアトマイザーです。この底の部分見てもらうと、こういう風に穴が開いているんですけど、ここを香水のキャップ外したところに出てくるところにこうセットして、そのままね、ピュッピュッて押してもらうと、下からこう上がってくるような感じで香水を入れられます。なので、手を汚すこともなく、簡単に詰め替えられるんですよ。
今までコンパクトに持ち運びたかったけど難しかったっていう方はもうぜひこちらチェックしてみてください。はい、第6位こちら、滑り止め液です。はい、中はこんな感じでキャップを開けると、はい、こんな感じで先は尖っているので細いところにも使いやすいです。で、これはまあ靴下の裏だったりとかハンガーの縁の部分とかにつけて、まあ、1日ぐらい乾かすことで滑り止め効果が出るようになるので、今までスルスルこう落ちてたような洋服が滑りにくくなったりとか、モコモコソックスとか滑りやすいと思うんですけど、そういうのも滑りにくくできるっていうような商品になっています。スリッパの裏とかにも使えますよね。はい、第5位はこちら、ナット付き壁面シールフックです。はい、これは壁に穴を開けなくてもこのシールを貼ることでこのネジとナットが使えるっていうような商品になっています。はい、こんな感じで取り外せるので、こちらを壁に貼って、まあ、好みのものをこうかけてセットして、でこちらのナットを閉じておくとしっかりと固定することができます。はい、でこれ今持っているのが 12mm のタイプなんですけど、これ 8mm と 12mm があります。で、注意点として一回貼ると粘着力落ちるので、繰り返し使えるようなものではないので気をつけてください。はい、第4位はこちら、電源タップ固定器です。これはブラックとホワイトが販売されています。で、これちょっと前に買ったばっかりでまだ買い足せてなくて申し訳ないんですけど、商品のイメージとしては、はい、こんな感じのパーツが入ってます。これ本体と粘着テープがありますね。で、今この本体に取り付ける方のものがここにあるんですけど、こんな感じで大きいものだったら2個とかこうつなげて使います。で、これはもう片方壁とかテーブルに取り付けたものにこういう風にね、カシャンってセットすることでこの電源タップを浮かせて収納することができるっていう商品になっています。これはね、すごい人気商品で、私もずっと買えてなかったんですけど、この前大型店でね、やっと見つけたので、気になる方は大型店に行くと見つけやすいかと思います。はい、第3位はこちら、お風呂用のスクレーパーです。スクレーパーっていうとね、もういろいろ販売されていると思うんですけど、このスクレーパーはこの持ち手の部分がフックになってるんですよ。なので使った後そのままバーとかにパッてこうかけて収納しておくことができます。で、私今まで使ったことあるスクレーパーがまっすぐなタイプで、自分でこう横に向けてやるタイプだって、それ以外使ったことなかったので、だからこう感動が大きかったかもしれないんですけど、やっぱりね、もうこういう風にもう T 字になっているタイプはそのまますごい使いやすいし、なんか形もね、ちょっとこうカーブがかってるんですよね。なんかこの角度もすごい使いやすくて、あんまり水切りとかしなかったんですけど、最近はもう鏡とか壁とかさっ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 てこうある程度水を切って、それから出るようになりました。
まあ、バーがなくても穴が開いてあるのでフックとかにかけて収納することもできるし、一人暮らしにはねこれぐらいの方がこうかさばりすぎなくてちょうどいいサイズ感かなと思います。はい、第2位はこちら、クッションゴムです。ダイソーではねもう本当にいろんな形のクッションゴムが販売されていて、それぞれの場所に合わせて使い分けれるのでおすすめです。これ今持っているのは細長いタイプと、あとよくある丸いタイプと、あとちょっとね横から見ると上が平らになっているこんな形のタイプもあります。こういうちょっと厚めのものとかだったら高さを出すにも使えそうだし、ケースを置いて先にこう貼っておくとそれ以上ねこうケースが後ろに行くのを防げたりもします。もうこれこそね日々のちょっとしたストレスが改善されるような商品だと思うので、こちらもねそれぞれ持っておくと、あちょっとここが気になるっていう場面でさっと使えるようになると思います。はい、最後第1位はこちらです。差し込み式壁面シールフックです。これももうすごい大人気商品ですよね。でこれはねちょっとさっきの電源タップ固定器と似たような商品になるんですけど、小物を浮かせてしかも取り外しもできるっていうような商品になっています。はい、こんな感じで2枚1組で使うんですけど、こちらを壁面に貼ってもう片方を本体に貼って、でこのままこうカシャッとこうセットするような感じになります。やっぱり使う時だけこう取り出してそのまままた戻せたりとか、あとゴミ箱とかはそのままね一回取り外してゴミ捨てに行ったりとか、まあ、袋詰め替えてっていうこともできるので、本当にこう使い出すとねいろんな場所で役立つ商品です。で使える場所としてはこちらもガラスタイルステンレスとか塗装してない凹凸の内面に貼れます。で粘着力もねしっかりしていて、こう耐荷重がね約 1.5 キロあります。ただ一回外しちゃうとまた粘着力が落ちちゃったりとか、そもそも剥がす時がねこうなかなか硬くって、このシールが折れまかったりとかもするので、まあ一回貼ったらもうそのまま使うっていう感じで貼る時は気をつけてください。で実はセリアにねこれのフィルムタイプも販売されているので、まあそういうのも合わせて使うのもいいと思います。はい、ということで今回は2022年下半期ダイソーで買ってよかったアイテムベスト10を紹介しました。皆さんのお気に入りの商品は入っていましたか？上半期に買ってよかったものは概要欄に貼っておくので、そちらもぜひ参考にしてください。ということでこの動画がいいなと思った方はぜひチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。では池田真子でした。バイバイ。